正しい道を歩めのタイトルでメッセージを伝えます。今日の聖書箇所はエゼキエル書33장 10節から20節までです。옳은 길 따르라는 제목으로 에스겔 33장 10절부터 20절 말씀으로 말씀을 전하겠습니다. はじめに日本語でお読みいたします。人の子よ、イスラエルの家に言え。あなた方はこう言っている。私たちの背きと罪は私たちの上にのしかかり、そのため私たちは朽ち果てた。私たちはどうして生きられようと。彼らにこう言え。私は誓って言う。神である主の蜜げ。私は決して悪者の死を喜ばない。かえって悪者がその態度を悔い改めて生きることを喜ぶ。悔い改めよ。悪の道から立ち返れ。イスラエルの家よ。なぜあなた方は死のうとするのか。人の子よ。あなたの民の者たちに言え。正しい人の正しさも、彼が背きの罪を犯したら、それは彼を救うことはできない。悪者の悪も、彼がその悪から立ち返るとき、その悪は彼を倒すことはできない。正しい人でも、罪を犯すとき、彼は自分の正しさによって生きることはできない。私が正しい人に、あなたは必ず生きると言っても、もし彼が自分の正しさにより頼み、不正をするなら、彼の正しい行いは何一つ覚えられず、彼は自分の行った不正によって死ななければならない。私が悪者に、あなたは必ず死ぬと言っても、もし彼が自分の罪を悔い改め、公義と正義とを行い、その悪者が失物を返し、かすめたものを償い、不正をせず、命の掟に従って歩むなら、彼は必ず生き、死ぬことはない。彼が犯した罪は何一つ覚えられず、公義と正義とを行った彼は必ず生きる。あなたの民の者たちは、主の態度は公正でないと言っている。しかし、彼らの態度こそ公正でない。正しい人でも自分の正しい行いから遠ざかり、不正をするなら、彼はそのために死ぬ。悪者でも自分の悪から遠ざかり、公義と正義とを行うなら、そのために彼は生きる。それでもあなた方は、主の態度は公正でないという。イスラエルの家よ、私はあなた方をそれぞれの態度に従って裁く。 아멘. 그러므로 너 사람아 너는 이스라엘 족속에게 전하여라. 그들이 말하기를 우리의 온갖 허물과 우리의 모든 죄악이 우리를 짓눌러서 우리가 그 속에서 기진하여 죽어가고 있는데 어떻게 우리가 살 수 있겠는가 하였다. 너는 그들에게 전하여라. 나 주 하나님의 말이다. 내가 내 삶을 두고 맹세한다. 나는 악인이 죽는 것을 기뻐하지 않고 오히려 악인이 그의 길에서 돌이켜 떠나 사는 것을 기뻐한다. 너희는 돌이켜라. 너희는 그 악한 길에서 돌이켜 떠나거라. 이스라엘 족속아 너희는 왜 죽으려고 하느냐 하여라. 너 사람아 내 민족이 자손 모두에게 전하여라. 의인이라고 해서 죄를 짓는 날에는 과거의 의가 그를 구원하지 못하고 악인이라고 해도 자신의 죄악에서 떠나 돌이키는 날에는 과거의 악이 그를 넘어뜨리지 못한다고 하여라. 그러므로 의인 또 번자는 날에는 과거에 의로웠다는 것 때문에 살 수는 없다. 내가 의인에게 말하기를 그는 반드시 살 것이라 하였어도 그가 자신의 의를 믿고 악한 일을 하면 그가 행한 모든 의로운 행위를 내가 전혀 기억하지 않을 것이다. 그가 범한 바로 그 죄 때문에 죽을 것이다. 그러나 내가 악인에게 말하기를 너는 반드시 죽을 것이다 하였어도 그가 자기의 죄에서 떠나 돌이켜서 법과 의를 행하여 전당물을 돌려주고 탈취한 물건을 보상하여 주며 생명으로 인도하는 규정들을 따라 살아 악한 일을 하지 않으면 그는 죽지 않고 반드시 살 것이다. 그가 저지른 모든 죄악을 내가 기억하지 않을 것이다. 그는 법과 의를 따라서 사는 사람이니 반드시 살 것이다. 그런데도 내 민족 모두가 주님께서 하시는 일이 공평하지 못하다 하고 말한다. 그러나 공평하지 못한 것은 오히려 너희가 하는 일이다. 의인이 의로운 행실을 버리고 돌아서서 악한 일을 하면
그것 때문에 그는 죽을 것이다. 그러나 악인 또 자신이 저지른 죄악에서 떠나 돌이켜 법과 의를 따라서 살면 그것 때문에 그는 살 것이다. 그런데도 너희는 주님께서 하신 일이 공평하지 못하다 하고 말한다. 이스라엘 족속아, 나는 너희 각 사람이 한 일에 대해서 너희를 심판하겠다. 아멘. アーメン。世界中の皆様、愛しています。 사랑합니다. 네, 愛しています。 사랑합니다. 니혼노 도시사 다이가쿠 세치리타 시타 니지마 조또 소노츠마を描いた NHK ドラマ八重の桜がありました。今も J チャンネル、韓国のケーブルチャンネルの中で映すのと考えます。その最終回で、リージマ女は、46歳という若さで、持病の心臓病により、突然、生涯を閉じます。彼は死を目前にして、弟子たちにエペソビトへの手紙2章を読んでくださいと頼みました。日本という99%以上がまだイエス様を信じていないの国で、それも大河ドラマの最終の場面で神の御言葉が流れることは本当に恵み深い出来事でした。しかし、その御言葉は単なる朗読だったのでしょうか？いいえ、そうではありません。すべての意味は、エペソビトへの手紙2章1章に一節に込められています。先生、よろしくお願いします。はい。あなた方は自分の罪過と罪との中に死んでいたものであって、 여러분도 전에는 허물과 죄로 죽었던 사람들입니다. 아멘. 니지마 조와 놓고 살았다 즈마 야에또 대시다치니 지분가 마모나크 즈미또 토가카라 스쿠테 구다샀다 가미니 오아이리스르또 이유고카쿠또 대시다치가 지분노 아윤다 신고노 미치오 사이고마데 아윤데 호시또 이유 세츠나르 오모이오 놓고したのです。この御言葉はまさに今日の聖書箇所、エゼキエル33章10節とつながっています。私たちがイエス様を信じる前、罪と咎によって死んでいった状態について語り始めています。先生、よろしくお願いします。はい。人の子よ、イスラエルの家に言え、あなた方はこう言っている。私たちの背きと罪は私たちの上にのしかかり、そのため私たちは朽ち果てた。私たちはどうして生きられようと。 그러므로 너 사람아 너는 이스라엘 족속에게 전하여라. 그들이 말하기를 우리의 온갖 허물과 우리의 모든 죄악이 우리를 짓눌러서 우리가 그 속에서 기진하여 죽어가고 있는데 어떻게 우리가 살 수 있겠는가 하였다. もしイエス様を信じなかったならこの状態が永遠に続いたことでしょう。エペソビトへの手紙2章の御言葉は単に過去の振り返る鏡ではありません。今も信じる私たちを映し出す鏡です。私たちは依然として罪と咎の影響に受けていますが、もはや罪の奴隷ではなく、恵みによって戦い、勝つことのできるのものでした。私たちは。4つの法則の第4法則は、最後にこう語ります。今、イエス様が戸の外に立って待っておられる。私たちが戸を開けるなら、主は私たちの中に入ってくださるのです。その時に引用される聖書箇所がヨハネの黙示録3章20節です。先生、よろしくお願いします。はい。
見よ、私は戸の外に立って叩く。誰でも私の声を聞いて戸を開けるなら、私は彼のところに入って、彼と共に食事をし、彼も私と共に食事をする。 보아라, 내가 문 밖에 서서 문을 두드리고 있다. 누구든지 내 음성을 듣고 문을 열면 나는 그에게로 들어가서 그와 함께 먹고 그는 나와 함께 먹을 것이다. 아멘. この御言葉は単に未信者に向けられたのものではありません。実際にこの御言葉を受け取ったのはラウデキア教会に生徒たちでした。彼らはあちくも冷たくもない信仰の中にいながら自分たちが神様から遠く離れていることさえ気づいていませんでした。今日私たちが読んだエゼキエルの南ユダの民も同じでした。彼らも神様の民として生まれましたが、罪と咎によって死んだ状態でした。この意味で、福音はまず信じる私たちに対して、神様の御国の民として生きているかを映し出す鏡です。同時に、世の人々に神様を示す鏡にもなります。ですから私たちは教会の中で福音を分かち合い、自分たちが気づけない罪と咎を扱わなければなりません。また世の人々にも福音を伝え、彼らが気づかない罪と咎を解決へと導かなければなりません。御言葉はいつも私たちとこの世を同時に照らす二重の鏡であることを覚えましょう。しかし、福音という鏡は、単に私たちの罪と咎を映し出すだけではありません。神様が求められる公義と正義を同時に示します。エゼキエル書33章でも神様ははっきりと語られます。義人が罪を犯せばその義は記憶されず、悪人が立ち返って公義と正義を行えばその罪は記憶されない。これこそが神様の公平な裁きの原理です。したがって、福音は私たちに罪の実証を映し出すだけでなく、神様の公義と正義という基準を示す鏡となるのです。この鏡を示すことこそ、見張り人の使命です。エゼキエル書は、私たちが伝道する際に、福音を伝えるものとして、火を告げる御言葉です。私たちは自分のなすべきことをしなければなりません。見張り人は、敵が攻めてくるとき、その到来を知らせるために、地の笛を吹かなければなりません。そうして戦いの備えをするのです。神様はエゼキエルに見張り人の使命をお与えになりました。南ユダは間もなく滅びようとしていました。33章は南ユダが陥落したという内容が続きます。たとえ国が滅んでも、
エジケールは神様から与えられた見張り人の使命を果たし続けなければなりません。今日の聖書箇所はエジケール見張り人のとしてなすべきことを語っています。見張り人としてエジケールは悔い改めを述べ伝えなければなりません。ここで神様はご自身をかけて誓うと語られます。11節を読みましょう。先生、よろしくお願いします。はい、彼らにこう言え、私は誓って言う。神である主の蜜げ。私は決して悪者の死を喜ばない。かえって悪者がその態度を悔い改めて生きることを喜ぶ。悔い改めよ。悪の道から立ち返れ。イスラエルの家よ。なぜあなた方は死のうとするのか。 너는 그들에게 전하여라. 나 주 하나님의 말이다. 내가 내 삶을 두고 맹세한다. 나는 악인이 죽는 것을 기뻐하지 않고 오히려 악인이 그의 길에서 돌이켜 떠나 사는 것을 기뻐한다. 너희는 돌이켜라. 너희는 그 악한 길에서 돌이켜 떠나거라. 이스라엘 족속아 너희는 왜 죽으려고 하느냐 하여라. 神様はご自身で誓うことができるお方です。ご自身で責任を取ることのできる方です。この誓いを成就するために来られた神こそ、御子イエス・キリストです。しかし、これはただ成し遂げられた約束ではありません。創世記15章で神は松明として一人でその間を通り抜け、私たちのために死ぬことを示されました。また、創世記22章では、息子イサクの代わりに死の大羊が登場します。神様は私たちが悔い改めて神様のもとに帰るなら、ご自身の命を喜んで捧げられました。父なる神様の御子イエス・キリストが私たちのために十字架につなげられて死なれました。イエス様が私たちと同じ人間となられて、最初に叫べられた言葉があります。その言葉は何でしょうか。先生、よろしくお願いします。悔い改めなさい。天の御国が近づいたから。悔い改めなさい。회개하라。天の御国が近づいたから。천국이 가까이 왔느니라. 아멘. この聖書箇所の後、イエス様は弟子たちを人間を通る老子として召し始められます。弟子たちも同じです。五巡節の聖霊の降臨の時、弟子たちが聖霊を受け、ペテロの説教のメッセージの後、人々の反応はこうでした。兄弟たち、私たちはどうしたらよいでしょうか。형제들이여、 우리가 어떻게 하면 좋겠습니까。 彼らはこのように尋ねました。その時、ペテロはこのように答えました。先生、よろしくお願いします。はい。そこでペテロは彼らに答えた。悔い改めなさい。そしてそれぞれ罪を許していただくためにイエス・キリストの名によってバプテスマを受けなさい。そうすれば賜物として聖霊を受けるでしょう。なぜならこの約束はあなた方とその子供たち、並びにすべての遠くにいる人々、すなわち私たちの神である主がお召しになる人々に与えられているからです。アーメン。
베드로가 대답하였다. 회개하십시오. 그리고 여러분 각 사람은 예수 그리스도 이름으로 세례를 받고 제 용서를 받으십시오. 그리하면 성령은 선물로 받을 것입니다. 이 약속은 여러분과 여러분의 자녀와 또 멀리 떨어져 있는 모든 사람, 곧 우리 주 하나님께서 부르시는 모든 사람에게 주신 것입니다. 아멘. 悔い改めは神様に向かう道において絶対に欠かせないものです。しかし、この悔い改めを助けてくださる方がおられます。私たちでしょうか？いいえ、違います。私たちは決して他人を悔い改めさせることはできません。中にはこう人もいます。カウンセリングに行けば涙を流させてくれます。しかし、その涙は長くは続きません。しかし、ここにはもっと重要なことがあります。世の人々が考える悔い改めは、人と人との間での過ちを認めることにとどまります。しかし、悔い改めとは、神様に立ち返ることです。召され、新しく生まれた人々に最初に現れるが悔い改めです。神様を知らずに犯してきた罪を悔い改めるためです。冒頭で申し上げたように、私たちの福音は二重に、すなわち私たち自身と世の伝えなければならないのです。この悔い改めにおいて最も重要なのは、私たちの力ではなく、聖霊なる神様の恵みの助けによって全てが可能になるということです。見張り人エゼキエルの第2の使命は、悔い改めとともに裁きを述べ伝えることです。初めて悔い改め、2番目は裁きを述べ伝えです。しかし、神様の裁きは単に恐れる、与えるためのものではありません。その裁きの基準は常に公義と正義です。南ユダ民は、主の道は正しくない。主の道は正しくない。주님께서 하신 일이 공평하지 않습니다. 또不平の言いましたが、しかし実際に正しくなかったのは彼らの道でした。エレミア書34章はその典型的な例です。彼らはバビロンの侵略の恐れ、一時的に同胞の奴隷を解放し、抗議に従うふりをしましたが、状態が変わると再び彼らを捕らえられて奴隷としました。御言葉は知っていましたが、生活の中で実践していませんでした。これが正義が崩れた姿です。神様、私の前で結んだ契約の言葉を守らず、내 앞에 언약을 맺었으나 그 말을 실행하지 아니하였다. 또 십세기시 사박기오 생겐 사례마시다. 実のところ、イスラエルの歴史全体がそのようでした。彼らの祖先は確かに主なる神様だけを拝むと違いましたが、実際にはその契約を振り返し破ってきました。エゼキエル書8章を
見てください。彼らは神殿の中でさえ空上礼拝を平然と行っていました。さらに、神殿改革を助けた家系の人々までも堕落していました。シャハンの子、ヤハジャヌヤは虫や獣の女王の前で香りを焚き、空情を拝んでいました。また女たちは集まってバビロンの神ダンムツのために泣いていました。これが礼拝の場で崩れた姿です。抗議と正義は決して切り離すことはできません。神様は御言葉によって抗議を示し、その御言葉が生活の中で正義として現れることを望まれました。したがって神様の裁きは公平ではなく、人を正しい道に立ち返らせるための恵みある抗議なのです。そしてこの公義と正義は常に誠の願いと結びついています。礼拝が崩れると生活の正義も共に崩れ、礼拝が正しく立ってられると公義と正義も回復します。今日でも人々は神様の道は正しくないと言います。伝道の現場で最もよく聞く質問はこれです。なぜイエス・キリスト以外に救いはないのですか？皆さんはどう答えますか？しかし、私たちは聖書が明確に証しする通りに語るしかありません。先生、よろしくお願いします。はい。この方以外には誰によっても救いはありません。天の下でこの皆の他に私たちが救われるべき名は人に与えられていないからです。이 예수밖에는 다른 아무에게도 구원은 없습니다. 사람들에게 주신 이름 가운데 우리가 의지하여 구원을 얻어야 할 이름은 하늘 아래에 이 이름밖에 다른 이름이 없습니다. 아멘. 神様は初めからイエス・キリストを通して救いの道を開かれました。女の子孫、アブラムの子孫、立法の下に生まれた方として少しずつ明らかにされました。結局、神様の公義と正義は十字架の上に完全に成就し、その恵みによって私たちは生かされるのです。神様の裁きは、ただ私たちを恐れさせるためのものではありません。それは私たちを罪から立ち返らせ、命の道へ導くための恵み、深い招きなのです。その道は終わりで私たちを待っておられる方こそ、十字架で私たちの代わりに死に、復活されたイエス・キリストです。したがって福音は罪と咎を明らかにしますが、そこで終わるのではありません。私たちを救い、許し、新しい命を与え、揺るかない喜びと希望の中に立たせてくださいます。イエス様はご自身を私は道であると言われました。それこそが正しい道です。ただイエス・キリストの道だけが唯一の救いの道です。他の道はありません。
しかし、イエス様のもとに来るなら、罪と咎によって死んでいた私たちが生かされます。これこそが福音の喜びであり、私たちが握る希望です。私たちはまさにその証人です。証人として生けると同時にエゼキエルのように見張り人の使命を果たされなければなりません。見張り人は世に警告を伝え、証人は救いの道を明かします。この二つの使命を共に果たす信仰者となることを願います。アメン。アーメン。私たちの永遠の正しい道を歩みなら、主イエス・キリストの恵みと神の愛と聖の慰めと交わりが、エデン教会の福音教会の生徒ともにありますように。アメン。アーメン。